はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロストヒーローズ2、続きをやっていきたいと思います。前回ですね、ターン A がちょっと仲間になったので、能力を見てみましょう。一旦解散と、ターン A どこだ、いた。ヒットポイント SP、 ヒットポイント高くねゴッド370とか、そうだよね、ヒットポイント高いよね、400あるもん。レベルが17っていうのもレベルそのものも高いのか。ってことはなんだ、俺あんまりレベル高くないってこと。レベル基本15っすからね。あとは攻撃力とかはまあ普通な感じか。低くもないし高くもないっていう。速度が40、あ、素早さは遅いっすね。あ、遅い方だな、素早さは。ヒットポイントキャラっすね、ターン A は。まあとりあえず今のメンツでちょっと行きたいと思うんで、まあこのままの編成で行きたいと思います。じゃあマウンテンキューブですね、そのまま進んでいきましょう。中継地点4、ジム2を助けるために、キャンサーを追うっていう。どっちから行くか。ここでターン A が、仲間になって、どっちだ、こっちの方行けばいいのか。とりあえず進んでいきましょう。おっと、バックアタッカー、あーやばい、ちょっと減ってきてんな。でもヒールレイン覚えましたからね、キックで。ウルトラマンが弱くなってる。ライジングガンダム、まあ結構 SP 使いますけど、ヒットポイント600回復できるんで、まあ少し回復要因が増えてきた感じですからね。あ、ここ開けて、あれ繋がっただけだぞ、ここ。またバックアタックか。ターンかかるか。そろそろゴッドガンダムがレベルが上がった。わあ、なんか始まった。おい、誰かいるぞ。隊長、お前たちか。大丈夫か。ひどくやられてるな。すまない、キャンサーたちを逃してしまった。わかった、あとは俺たちに任せろ。駐屯地まで戻れるか。ああ、戻れる。お前たちは早く奴らを追うんだ。まだそう遠くへは行っていない。わかった、急ぐぞ。意味なかったな、あいつ。よーし、レベルアップ。17くらいまで上げた方がいいのかな。お、始まった。あそこになんか岩がいっぱいあったけど、行き止まりか。ピクシスゾディアーツ、
残念だったね。ピクシス・ゾディアーツ、キャンサーはどこだ？キャンサー様はもうとっくにネバーの拠点へ戻ったよ。カプルを連れてね。遅かったか。君たちはここで始末される運命だ。この僕によってね。やってやるぜ。まずは弱点探し。マクロアイどうしようかな。まあいいや。どうだ。うわー、サンダーダメだ。あれ、もしや普通にパンチに弱い。おお、パンチに弱いですね。パンチに弱いやつは助かる。ゴリ押し。あれあれ、待って、反射してきたよ。ちょいと待て。ウルトラマンがピンチ。ヒールレインを使いましょう。いいでー。 OK。 よし、これ大丈夫っすよ。あと殴り続ければ。メテを使うか。ゲーミスター。 OK。 いや、反射はちょっと辛いっすね。でもまあそんな苦戦することなく、カプルはネバーの基地か。一度駐屯地へ戻って対策を練ろう。駐屯地では眠り続けるジム2が収容され、負傷したボルジャノンの治療が行われていた。拠点からはライジングガンダムを応援に駆けつけていた。あなたたちは大丈夫？怪我はない？ああ、大丈夫だ。じゃあいいけど、無理は禁物よ。無事だったか。で、カプルはどうだった？ヒーローたちはキャンサーゾディアーツがカプルをネバーの拠点に連行したという情報を話した。そうか、厄介だな。ネバーの拠点は地下なんだ。入り口は分かっているが、クロスボーンバンガードのモビルスーツが守っていて、正面から行くのはとても危険だ。何が地下にあるって？おお、ビースト、聞いてたのか。地下って言えばほら、フェニックスを倒した場所の奥に道があったろ。塞がっちまったけどさ、あそこを掘りゃどっかに繋がってんじゃねえのか。なるほど、けど掘るって言っても大仕事だぞ。そうだ、俺のソニックブラストが役に立つかもしれない。なんだそれは。俺は全身を震わす、何これ、極超音波で地中に潜行することができる。だが硬い岩盤は無理だ。現場に行ってみないことにはわからん。だったら一緒に行ってみよう。あの奥へ行くのか。よし、俺も行かせてもらうぜ。いいかビースト、目的は発掘ではないからな。分かっているよ、ちゃんと聞いてたぜ。カプルを助けるのとキャンサーなんとかだろ。それに連れ去られたメビウスとダブローの安否も気になる。何か情報だけでも掴みたい。やること多いな。まあまずはネバーの拠点に侵入することだ。それができなきゃ何も始まらない。よし、じゃあ地下に行く感じっすね。一方その頃、ネバーの拠点では、で、ホワイトドールはヒーローたちに奪われてしまったというわけですか。ただその代わりと言っちゃなんですが、カプルってモビルスーツを捕まえてきました。確かに黒歴史のモビルスーツに違いありませんが、カプルでは話になりませんね。まあいいでしょう、次の指示があるまで待機していなさい。はっ。ユートピア・ドーパント様、大変です。どうしました？実は。何ですって？選別中にコアメダルがセルメダルと融合し、仮面ライダーが誕生したというのですか？興味深い現象ですね。早速連れてきなさい。それが非常に凶暴で、制止を振り切って逃走してしまいました。我々の力ではどうにも太刀打ちできません。そうですか、ならば仕方ありません。
デナンゾン部隊に捕獲するように伝えなさい。それと外への逃亡だけは絶対に許してはなりませんよ。はっ。とりあえずネバーの拠点へ行かなきゃいけないけども、回復はしてないな。ここで一旦回復して、そもそもどうやって行くんだ。扉があった。アイテムは450円。珍しいな、お金が入ってんの。レッドキング、ちょっとわからんな。一旦第三、ここが第三だから中継地点から回った方がいいのかな。ちょっと地図を確認中。一旦回復して、こっちはもう先進んじゃいますからね。こっちがいけるな。まだしてきただけ。戻るか。一旦戻ります。ゲートポートから、中継地点第2ってどこだっけ。第3、第4、中継地点1から行けないとダメなんじゃん。そうだな、ここから行くのが近そうだな。バイソン闇出た。このメンツ懐かしいな。もうすぐですね。で、あった、ここだ。他のエリアに移動できるようだ。オッケー。マウンテンキューブ洞窟。ここか。ここだな。フェニックスを倒した場所は。この辺りが崩れて道を塞いでるようだな。お、分かっちゃうんだ。さすが山氏。土の感じが違うもんな。これならいけそうだ。下がってろ、ソニックブラストをやる。フラットは
道を塞ぐ壁の前に立つと全身を震わせ極超音波を発した。キュイーン。するとみるみる壁が崩れ、そこに道が開けた。これくらいでいいだろう。めっちゃ綺麗になったじゃん。おお、すげえ、ソニックブラストすげえ。この道がネバーの拠点につながっていればいいのだが。よし、行こう。早い。結構時間かかったな、倒すのに。火売ると、え、なんか光ってる。そういうもんなのか。なんだこの緑の光ってるやつ。おい、これは魔法石じゃねえか。色からするとハリケーンだが、なんか違うな。違う、これはエメラル鉱石だ。エメラル鉱石？我々の世界の宿敵カイザーベリアルがあらゆるもののエネルギー源として利用している鉱石だ。エネルギー源になるほどの力を秘めているのか。ああ、ネバーがこれの価値を分かって利用を企んでいるとしたらまずいな。この辺りで採掘したような跡はないが、とにかくもう少し進んでみよう。イエス。結構そこらかしこに光ってるけど。カーリー星人とかいうのが出てきた。早い。先手を取られる。宝箱を2つも置いてある。割れたオパール700円。最近金があんの。ちょっと大変だな。さっきやったぞ、今クリティカルだけど。あれ、なんかすげえいっぱいある。うわ、すごい、これは見事な文脈だな。はっはっは。誰だ。メフィストじゃねえし、メフィラス星人だし、思わず見とれる美しさですよね。メフィラス星人、ほほ、ウルトラマン太郎ではないですか。これはまた随分と小さくなっただろ。余計なお世話だ。そんなことより貴様、なぜここにいる。なぜって、こんな素晴らしいエメラル鉱脈未だかつて見たことありません。これを陛下に報告しないでどうするんですか。陛下、まさか。そうです、我が主君カイザーベリアル閣下です。さてと、陛下がいらっしゃるまでの間、ヒーロー諸君とネバーの潰し合いを高みの見物と行きたかったところですが、見つかってしまった以上は仕方ありません。それにあなた方は少々強くなりすぎた。これは介入せざるを得ません。グロマイト。ガー。そうか、貴様はグロマイトに穴を掘らせてここにたどり着いたのか。そういうことです。グロマイト、やっておしまいなさい。メフィラスは出てこないみたいですね。こいつは硬そうだからな。打撃が通るのかな。例によって、おお、氷は効かない。んー、すげえな。ヒールを使いましょう。ヒール、レイン。うわ、お、なんだなんだ。なんか次、すげえ攻撃を仕掛けてきそうだな。
せーす弱かった。多分ザコ敵として後で出てきそうっすね。やったぞメフィラス、どこだ。いないのか。それにしてもまずいことになった。こんな大量の鉱石をベリアルが手にしたら。エメラル鉱石にソニックブラストを試してみよう。キュイーン。しかしエメラル鉱石は硬度が硬くびくともしなかった。ダメか。どのみちこんな量の鉱石を運び出すのは俺たちには無理だ。うむ、ひとまずここは諦めるか。我々がここに来た目的はカプルの救出とジム2を目覚めさせることだ。そうだな、まずは目の前の救える命を救おう。仕方あるまい、先へ進もう。うん、ちょっと先へ進みたいですけれども、一旦戻りますか。はい、というところで、じゃあ次回は洞窟の探索ですね、もう少し中を進んでいきたいと思いますので、今回はこれで終了します。